皆さんこんにちは、こんばんは。今日はですね、使い切りコスメの、まあ、第8弾ぐらいなのかなをやりたいと思います。まあ結構溜まりましたね、今回も。まあコスメと言いながらやっぱりコスメはございません、ほぼ。はい。ですがまた紹介していきます。これはもうおなじみのドクダミ化粧水です。ドクダミ化粧水はね、もう健康コムさんでしか買えないんですけども、私は健康コムさんでよく買い物をするので、なくなる時に、そろそろかなって時に買って、もうリピートが何回目だろうってぐらい、8回目9回目、わかんないけど、それぐらいリピートをしております。化粧水にね、こだわりがないっていつも言ってるので、まあ今のところこれを使い続けております。ビオレスキンケア洗顔料です。これローズの香り、アロマティックローズの香りというものです。赤ちゃんの肌にも使えるぐらい、とっても刺激がないものなんです。で弱酸性のね、肌を守って洗いますと書いております。で、泡立ちもね、いいしね。なんかローズといってもそんなにきつくないから、好き嫌いを問わないかなっていうのは思いましたね。でね、泡立ちがすごくいいから泡で洗顔ができるし、洗い心地も悪くなかったし、まあこれはまた安かったら使ってもいいかなみたいな感じでしたね。これね、動画初出しだと思います。モッチスキンです。こちらはね、春限定の桜のものなんですけど、モッチスキンね、ずっと気になってたんですよ。これね、よく振ってから、立てた状態で、出すと、泡がブワーって出てくるんですよ。なんで、泡洗顔なので楽ちんですね。この桜の香りっていうのが、ほのかにしたかなっていう感じでした。1800円税抜きするんですけど、まあ一人で使うと1ヶ月ちょっとぐらいかな、持つと思います。まあ量、使う量にはよりますけども、それぐらい持ったと思います。泡がすごい、濃密で、しかもその泡で洗う洗顔だから、こう泡にね、顔が包まれてる感じで、すごく気持ちよかったですね。黒とか白とかのパッケージのもあると思うんで、また使いたいなって思う洗顔でした。ドクダミ化粧水です。ケシミン。ちょっとごめんなさい、汚くて。シミそばかすを防ぐ。これはシミ予防と保湿ケアができるものです。でね、エイジングケアとか、こういうシミ、ケシミって、まあ、シミケアとかはもう年齢でね、まあ、いいお年になると、やっぱエイジングとかこういうものに惹かれるっていうことで買いました。それで、安かったっていうのが一つの理由ですね。とりあえず、乳液を使いたかったっていうか、使ってるのでっていうので、これを、まあ、選んだ感じで使ったんですが、これはどうなんだろう、別に特になんとも思わなかったというか、一応ね、ビタミン C 誘導剤とかヒアルロン酸とか入っているそうです。でもっちり、ちょっとつけるともっちり感はあったかなっていう感じはありました。リピートはどうかな、今んとこわかんないですね。ラックスのスーパーリッチシャインダメージリペア、リッチ補修トリートメントです。ラックスのセットを買った時についてきたものになります。香りもね、やっぱローズが入ってる、ローズと果実を感じさせる香り、ローズのああいう香りと、あとなんか果実、果物みたいな甘い香りがした感じの、香りではあったんですけど、アルガンオイルとセラミド配合って書いてあるんで、これ使うとやっぱサラサラしましたね。やっぱトリートメント何でもそうだと思うんですけど、やっぱりトリートメントするとね、やっぱ髪の毛にはいいのかなっていうのは思いました。こちらは、
また使いたいか使いたくないかって言ったら、まあまた使いたいかな、うん、はい、悪くはなかったので、で香りがねいいから、すごいその癒しはありました。そしてサラサラしましたね、うん、ダブクリアリニュー洗顔料、化粧水前の潤い導入洗顔、初めて知りました。4つの潤い成分からなる濃密美容液配合らしいです。化粧水も馴染みやすくて化粧のりもいいそうです。くすみの元の古い角質を取ってくれるということで、泡立ちすごい良かったですね。あとそうだな、さっぱりしたかな、どちらかというと、うん、まあやっぱ泡立ちがいいからすごく泡で洗顔できるっていうところは良かったし、で香り的なものは優しいフローラルの香りって書いてあるので、まあフローラルの香りということで、うん、まあ良かったですね。うん、これはねリピートしたいかなって思いました。もうずっと前に使い切った、前回の使い切りコスメをやった直後ぐらいに使い終わったので結構前なんですけど、スキンヒルのモイストクレンジングオイルです。で7つのフリー、バラベンとか、まあ鉱物油とかね、合成着色料とか、まあそういうのが不使用なものらしいですね。これはですね、まあそういう無添加が好きな方にはすごい向いてると思います。で、マッサージしながら馴染ませてくださいと書いてありますが、マッサージしてたかちょっと記憶にないんですけど、まあ良かったのかな、うん、まあそんな化粧の落ちも悪くはなかったのは覚えております。でこういうオイルだとこうヌメヌメした感じ、落とした後のあるものもあるじゃないですか。そういうのは感じなかったです。そんな感じですね。で香りはねそんななかったと思うんですけども、はい、まあ普通かなっていう感じでした。歯磨き粉です。これはアイハーブで買いましたね。塩の、歯磨き粉です。一人で使ったから結構かかったんですけど、洗い心地っていうか磨き心地は結構泡立ちが良かったしすっきりしました。はい。でね、評判がすごくアイハーブで良かったのがよくわかる。歯が白くなるかなっていう感じもありました。塩のしょっぱい感じがダメな人にはちょっとって感じかもしれないですが、まあ塩のやつでも大丈夫だよっていう人にはこれはおすすめしたいかなって思いました。ただアイハーブってやっぱり少し買ってもあれなんでね、まとめ買いするときにまたリピートしてもいいかなっていう感じの印象はありました。無印の歯磨き粉ですね。これはね、味的にはそんな、あんま感じなかったかなっていうもので、口ゆすいだ時のさっぱり感が多少あったし、白くなったとかそういうのはちょっと感じなかったですが、まあでも、普通の歯磨き粉だなっていう印象でしたね。ただ値段的に450円ぐらいだったかな。歯磨き粉にしてはちょっと高いので、また使ってみようかなって時に使うかなっていう感じです。こちらの洗顔料です。世界初ラメランステクノロジーって書いてあって、潤う洗顔料です。保湿が必要な時期にすごい良かったですね。洗顔後にすぐ保湿をしなくてもいいぐらいの保湿感もあって、泡立ちもね、すごく良かったから、やっぱ泡洗顔ができるっていうのはすごい良かったです。ホワイトフローラルの香りらしいですね。まあ多少ちょっと匂いがあるなぐらいの印象でした。ただ、
保湿感を感じた人にはすごいいい洗顔だと思います。冬の寒い時期の保湿とかそういうのには本当ね、これをこの洗顔で洗っとくと化粧水を急がなくていいっていう、まあメリットがあるというかね、まあそんな感じなので、あとね、これね、買った頃新発売だったからちょっと気になって買ったっていうのもあるんですけども、まあこれもまたね、冬とかに使ってもいいかなって思います。使い切りコスメのコスメが出てきました。 RMK のクリーミーポリッシュベースです。これは化粧下地ですね、 RMK の、保湿感もあったし、これで別にまあ何か隠れるとかそういうのはあまり感じなかったんですけども、 SPF14 の2プラス入ったものなんですけど、まあこれは有名なので皆さんご存知だとは思うんですけどね、これはね本当普通に、塗るとそういうちょっとなんか保湿感もあるし、化粧下地としては悪くなかったですね。なんか乾燥が全然言えてない。結構クリーミーって書いてあるだけって、なんかこうクリームのような使い心地でしたね。香水ですね、インカントです。これは有名なね、もうお花の香りがすごくするものです。で、夏の暑い時に使うのもいいし、冬の寒い時にもまあほわんって香ってすごくいい香りなんですけど、これね、形がまず可愛いじゃないですか。でね、ちょっと水色がかった感じでお花が書いてあって、なんかパッケージにまず惹かれましたね。これ使ってるといい匂いだねって言われることもありましたし、お花とかああいう香りが好きな方にはおすすめです。もうこれはすごく有名なのでね、皆さんご存知だとは思います。はい、これはまた使いたいなって思います。このシリーズ他にもね、香りがあるので、はい。でも私こっちの方がもしかしたら好きかもしれないです。これはね、ちょっとおまけというか、N オーガニックのね、トライアルを、前頼んだんですよ。でね、これ良かったんですよ、すごく。すごい無添加な感じなんですけど、使うとね、まあもちろん肌荒れも私はしなかったし、香りがいいの、香水っていうかアロマ的な匂いがして、香りにまず癒されたい人にはおすすめです。やっぱりした感じかな、化粧水は。で、美容乳液なんですけど、こちらは、まあ、乳液のようないつものね、感じの塗り心地なんですけど、とにかく香り、これは。保湿感とか、そういうものとかも結構あるんですけど、でもね、まず香り、アロマが好きな方はね、そういう香りが好きな方には本当に N オーガニックはおすすめです。本当はトライアル使った後に、定期購入とかしようかなと思ったんですけど、まあなんか、ちょっとタイミングがずれちゃって、できなくて、でも、これに意識してもいいってぐらいすごい気に入ったんですよ、Nオーガニック。もう一個ね、気になる方があるから、そっちのトライアルもまず試してみようと思ってるので、まあ、もし、それで、そっちがダメとかなら、こっちに定期購入してもいいかなってぐらい良かったです、私はね。Nオーガニック結構良かったです。はい、そういうわけで今回は使い切りコスメパート8、8回目ぐらいかなだと思うんですけど、まあ相変わらずスキンケアとかね、ヘアケアもんが多いんですけども、いろいろ試すの好きだからいろんなのが出てくるんですけど、今回はね、まあ洗顔が3個とかね、結構前の使い切りコスメからちょっと空いたのかなって感じなんで、これだけ溜まったんだと思うんですけども、はい、いろんなものを使ってますね、相変わらず。ただ、前回と違うのは香水が空いたりとか、あとは、ベース ?RMK のベースが空いたりっていう、そこだけの違いで、あとはね、洗顔とか、乳液とか、
いや、洗顔4つですね、モッチスキンも。すごいな、いろいろ、洗顔はね、どうしてもいろいろ試したいから買うんですよ。なんでね、気づいたらこんなに使ってたみたいな感じですね。今回もこんな感じで使い切りコスメをしました。溜まったら使い切りコスメはやりたいと思っておりますので、今回もご視聴ありがとうございました。チャンネル登録と高評価よろしくお願いします。ツイッター、インスタグラムフォローお待ちしております。土曜の夜に生放送を大体しておりますので、ツイッターのでの告知と通知が飛ぶと思いますので、よかったら皆さん気軽に遊びに来てください。ではまた次の動画でお会いしましょう。バイバーイ。